んにちは、新州読書会の宮沢です。今日も明治維新を学ぶの続きを解説していきます。サポート登録募集してます。よければご登録ください。メンバー限定コンテンツなどアップしてます。では読み上げていきます。新生の御事のり。結局はこの意見は採用されなかったが、これはあれですね、前回お話しした大久保利通の大阪遷都論ですね。大阪に遷都しようって話ですね。結局この意見は採用されなかったが、天皇を国民に近づけることで大いに天皇政府の権威を高めることの必要は認められ、1月2月1日天皇が親しく徳川慶喜を征討する、そのためにまず一時大阪に行幸すると定めた。ついで2月3日新生の御事のりを発し、諸藩に出兵準備を命じた。その詔勅の冒頭には、今度慶喜以下賊と等江戸城へ逃れ、ますます暴虐を欲しいままにし、四海帝仏万民途端に陥らんとするに忍びたまわず、英断をもってご神聖仰せ出され候と、1月7日の慶喜追悼令よりも一層明確に万民の苦しみを救うために慶喜を討つと宣言したということです。天皇陛下自ら詔勅を出しまして、徳川慶喜を追悼するということですね。いう命令を出したということです。それは何のためかというと、万民を救うためですね。ということで、天皇が即国民につながって、新政府を、中央集権を進めていくということがどんどん進んでいったということですね。で、続きです。民心を幕府から引き離し、天皇政府を獲得することをこの段階では政府がいかに重要視していたかが察せられようということです。新しい近代化するにあたって、幕府から権力をね、完全に奪わなきゃいけないんで、権力と権威を一体化していくということですね。で、続きです。この日また職制を改めて7課を8局とした、すなわち従来の7課の所管事項はそのままにして各課を局と改め、新たに、政務の総合統一を図る総裁局を設け、政府総裁、補筆、顧問、弁事、士官などを置いた。3職7課っていうのは前々回ご説明しました。審議、内国、外国、海陸軍、会計、刑法、制度っていう7課を作ったんですね。行政組織を作って、それをまた8局に変えたってことですね。で、それぞれ、政府総裁、補筆、顧問、弁事、士官という役職を置いたと。で、続きですね。この局は後の行政官、太政官の制度に通ずる。他の7局も従来の7課が複数の総督と係の合議制だったのを改め、督、括弧長官は1人として全権を与え、補、括弧次官及び言補、副次官を複数として督を補佐させた。長官と次官制、副次官制にしたってことですね。実務は判事が分担する。こうした官僚政府機構は一段と整備、強化されたと。どんどんその官僚組織をこれから改良しながら、中央集権化ですね、近代化を進めていくという運びになると。今までは幕府の老中が仕切ってたんですけども、大政奉還があって、新政府作ってますから、新しい官僚組織を作っていくってことですね。で、2月6日、東海、東山、北陸三道の鎮部総督の先方総督兼鎮部使を改め、新設されるべき統制大総督の指揮下に置き、9日総裁、有栖川、樽人親王を統制大総督に任じたと。幕府、慶喜追悼のための、総督、統制大総督を置いたと。指揮官ですね。これを有栖川、樽人親王が、就任したってことですね。就任というか、天皇の命令で着任したってことですね。で、2月15日、大総督は錦近畿ですね。錦の御旗を翻して統制のとに登った。東京に行くわけですね。で、本当は東京で、戦うのか、東京というか江戸でね、幕府軍と戦うのかってなったら、その前に江戸城を明け渡しになったんで、大規模に江戸中が燃えるってことはなかったんですけども、
まあ、統制の塔に登ったと、いうことです。で、参謀は西郷隆盛、広沢正臣、林九十郎かっこ宇和島藩出身および2人の苦行であった。諸道の官軍総数約5万、薩長土佐ですねの3藩の兵が主力となった。長州出身の品川八郎の足跡の作といわれる都風流武士がたちまち人々の口に上ったってことです。初めて日本の軍歌が作られるんですね、これね。で、この軍歌はあの YouTube 上に春日八郎さんが歌ったやつがあるんで、じゃあ、あの日本最初の軍歌ですね、宮さん宮さんっていう曲ですね。まあ、この歌はなんか今鬼滅の刃の中で出てきたらしくて、その漫画のコアも画面に貼っときますけれども、まあこういう曲ですね。これは日本最初の軍歌で、今鬼滅の刃でなんだっけ、甘露寺蜜璃っていうその鬼退治してる女の子が歌ってたそうなんですよ。ということです。まあこれあの7番ぐらいまでありまして、一応あの歌詞が品川八郎っていう、まあ九段南になんか銅像が立ってって、三四郎の中でディスられてますね。九段の銅像はなんかみっともねえみたいなのね、なんか広田先生を励ますかいかなんか、なんか歌ってるってなんかディスられてるシーンがありますけども、その品川八代ですね、まあ英国公使館に火つけた、高杉晋作と火つけたりしてる人ですけども、この人が作詞をしたと言われてて、作曲が大村益次郎が作曲したんじゃねえのかって言われてるんですね。大村益次郎はあの靖国神社真ん中に銅像が立ってる人ですね。まあ以前私あの司馬遼太郎の家臣ですね、家臣という小説、長い小説読書会でやりましたけども、司馬遼太郎さんね、その主人公ですね、大村益次郎で、こういう歌を作って、軍歌ですね、作って統制を行ったと。江戸に攻めていったんですね。で、続きです。人民の苦しみを救うという名目で戦争が起こされ、また戦争の目的を広く人民に訴えた歌が作られ、それがたちまち全国に歌われるということは日本の歴史ではこれが最初だったということですね。まあ歌は世につれ、世は歌につれって言いますけど、軍歌を作って戦意を高揚して、まあ、江戸幕府は歌なきゃいけないっていう世論形成をしていくと。ここからまあ西郷隆盛がどんどん世論形成していくんですね、これね。あの民心をこの天皇中心の中央集権国家に、まあ支持を集めなきゃいけないんで、いろいろ民衆工作をしていくんですけど、これは またそのあと3回4回後ぐらいからその詳しい話が書かれてますんで紹介したいと思います。まあ鬼滅の刃はね、なんか鬼殺隊だから、なんか鬼を殺す隊ですね。なんか家族を鬼に殺されて、復讐する話らしいんですけど、まあ、私見てないんで分かんないんですけども、鬼殺隊っていうのはもうなんか騎兵隊みたいですよね、高杉晋作の。でこの宮さん宮さんっていうこのね、都風流武士、とことんやれ武士って言うんですけども、まあ、これを作品の中で歌わせてるってことは、まあ、結構なあれですね。私あの君の名はとか天気の子とかも見てて思うんですけど、最近流行るアニメっていうのはなんていうか、もう明治維新以降のなんか近代日本を肯定するみたいなね、まあなんかそのそういうメッセージが深く込められてるっていうか、なんか虚的なアニメが多いなと思って。虚的ってことないが、維新の志士みたいなもの、まあ君の名はね、あれはなんていうか、神様を祀らなくなったら隕石が落ちてきた話で、天気の子もあれですね、なんかその
代々木のなんか共産党本部の上に、ボロボロになった共産党本部の上に明治神宮があるみたいな設定になってて、みんなお参りしに行かないから東京がなんか温暖化で水浸しになるみたいな、環境なんだ気候変動でね、異常気象で水浸しになって、なんか人柱の女の子が出てくるみたいな話で、まあ明治神宮の話ですからね。明治神宮って明治天皇が祀られてる。でもあれでも鬼滅に至っても騎兵隊みたいな話で、鬼っていうのはまあ徳川幕府のこと言ってんですかね。で、宮さんとかこの歌を漫画の中で歌わせてんだから、まあ騎兵隊がバックボーンなんでしょうね。かまど炭治郎なんていうのはまあ長州のなんか騎兵隊的なメンタリティの吉田松陰先生ね、安政の大獄で殺された吉田松陰先生の意思を継いでみたいなね、なんか国粋主義みたいな感じの漫画で、これがすげえウケるっていうところに、なんかその日本のナショナリズムがね、なんかそのサブカルチャーに日本のナショナリズムが溢れてんのが、ちょっと考えると、あんまり みんなそのことは言わないんですけども、私がそれを感じると、ずいぶんなんかそのアニメ界も受け入れ化してんだなってちょっと思っちゃいますけども、あの宮崎駿さんとかね、あの押井守さんとか、なんかどう考えても新左翼アニメっぽいんですけども、今のアニメはもう右に触れてってんのがね、庵野監督のエヴァンゲリオンを間に挟んでどんどん受け入れ化してんのが、まあ知らず知らず受け入れ化してんなと思いますね、見ててね。なことはどうでもいいんですけど、皆さんにか、まあ知らねえよって話ですけども、私はちょっと話題になったアニメを見てみてですよ、テレビでやってんの、まあ、なんかどんどん子供の心がどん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 そういう形でアニメ作品を通しても、まあ閉塞感とそれを打破するためのナショナリズムの高揚みたいな、それがその神道とかね、この維新の志士たちのその戊辰戦争的な、まあ、軍歌をキャラクターに歌わせるとかとこに、この無意識のうちに叩き込まれてるっていうのは、それはまあ自然発生的なのが意図してやそういう風に持っていこうっていうことで作ってる人たちがいるのか分かんないんですけども、なんか時代の変化を感じますね。ということでした。今日はここまでです。最後まで聞いていただいてありがとうございました。あの、その、とことんやれ節のね、リンクは説明欄に貼っときますんで、まあ、よければ聞いてみてください。以上です。